はい、こんにちは、向井田でございます。今日はですね、3連休最終日ということで、家にずっと引きこもってましたんで、ちょっと変わったことやろうかなと思って、今日使ったのはですね、この一眼レフカメラを、まあ、あの水平に保つスタビライザー、まあ、海外でよくジンバルとも言われますけども、このローニン S というこの機械、それと最近出たこのオズモポケット、超小型の、まあ、ビデオカメラですね。でも性能かなりいいビデオカメラです。まあ、これとですね、それからインスタ360という、まあ、全天球型のカメラ、360度カメラ俗に言う、これをですね、まあ、どれぐらいブレないのかをちょっと比較テストをしてみましたので、ぜひご覧ください。それぞれ値段は全然違います。まあ、これとですね、インスタ360とこれは大体似たようなもんで、まあ4万円台から5万円台ぐらい、それぞれですね。まあでもこのスタビライザーは、まあ、これだけで大体9万2、3千円。それからカメラ、まあ、カメラはどんなカメラを積むかですけども、まあ、15万から20万ぐらい、まあ、プラスレンズ代ということになりますんで、だいぶ値段が違うんですけども、まあ、それぞれどんな見え方がするのか、ちょっとテストしてみたいと思います。よろしくお願いします。今回使ったシステムはローニン S の右側にステをつけてですね、そこにオズモポケットとインスタ360を載せた、こう一体型の仕組みにしてます。でこの後ですね、マンションの中庭で撮るんですけども、一つずつの画像を紹介しようと思ったんですけど、まあ長くなってしまうので、で比較対象がないと分かりづらいので、もう一発で、4分割画面でお届けいたします。ちなみに定点で撮っているカメラはこのパナソニックの GM1 です。で最後にですね、せっかくなんでインスタ360のマン X、まあ、これはあの全天球カメラってことで、被写体を向かなくても撮影してるわけですね、全方向。これをですね、はちゃめちゃに切り出してみたのが右下の映像です。これあの1回で撮ってるんですよね、この左下のインスタ360マン X、 グレーアウトしてますけども、これと右下のこの赤い文字ではちゃめちゃ切り出しとなっているのは一度に撮った映像、まあこれを編集でどう切り出すかというところをやっております。まあちょっと切り出し方あのテストなんでめちゃめちゃにやったんですけれども、まあこんな感じでですね、自由に、映像を切り出すことができると。まあ画質いまいちですけどね、まあそんな感じでございます。ありがとうございました。